やっはろー、どうもこんにちは、アニメ入学職人ことマジダデビーの浜です。現在2023年の10月14日土曜、13時15分ですね。はい、今日もなんか隣かなで、めっちゃ大工かな入っててカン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 うるさって全く寝てません。ほとんど寝れなかった。はい、ということでね、まあ今日でこの後響きユーフォニアムのね合宿所にマジでおっさん4人で泊まりに行くんで、はい、その前にネトゲの嫁は女の子じゃないと思った11話ですね、Dアニメ調べてみようと思います。なおアニメ本編は流れませんのでご注意ください。またわけのわからんタイムで広告入ってきます。申し訳ないんですが、それを我慢しつつ同調していただくか、もしくは普通に視聴いただいた後にリアクションだけを確認いただくということでお願いいたします。では行きましょう。3、2、1スタート。さあ、バレンシュタインっていう、造園を読んだのね。バッツ。じゃあ結局金だよりかよみたいな、だから雇ったってことだよね。他人任せで勝てると思った。サクラメントってなんや。わかりますん。聞き覚えあんなこの声。ランラン。
完全に中のアバターが全員になってるおもろいなもん。これフラグじゃない。なんか調子のとんな。いや、これ利用されてんちゃう？これん？おーおーおー、バッツね。おお。なんかやり方せこいなこいつ。え、もう陥落してんの？これ。ああ、ちょっと止まったぞな。え、これ。
バレンシュタインが取りに来ることはないのか、ここを。うん、やっぱり。ほんでこれで多分バレンシュタインが来るぞ。やっぱりね。うん、まあやっぱりね。まあまあまあ、そんなことやろうと思ったわ。確かにね。
アイキャッチ自社やねこれ。おお。課金したってことね、また。金もあちゃうねえ。なんで？ああ、言うてたね、メジャー服。進捗って久々に聞いた。天宮そらさんちゃうか。必殺かこれ。ああ、猫耳死にたいか。ここと同盟か。これは裏切らへんな。ああ、黒魔術師やね、これ。
これの最終回はそうか。生活に無理のない課金は無課金っていうの特殊エンディングかな。あ、違うわ。山谷義高さんいたのね。どこにいた。雨宮さんはいなかったな。ちょっとあともう一回見させてもらいます。そうかな、最終回は裏切られた奴らをぶっ倒して終わるのかぶっ倒すのか分からんけど、なんかアコとね、秀樹が正式にお付き合いするような恋愛の方行くかと思ったら違ったね。吉野さんって今年39とかだったかな。確か84年生まれだったな。そうやね、7月12日静岡出身。確か初内ララも南條吉野さんだったか、違ったっけか、ヤトガメちゃんの。ネットの読みは女の子なんですよ。はい、途中ちょっと止まってしまってすいませんでした。あれ止まったかどうかわからんかったもんで、あれなんか CM でも入んのかなっていうちょっと場所で止まってもらったんで失礼しました。あ、今頃やけど、あれ黒の魔術って遊佐浩二さんやったらね。で、クラウド、あ、クラウドってあれやね、あの猫耳親衛隊の、ね、猫耳ちゃうわ、耳猫さんか、耳猫親衛隊のボスやんね。あれって山下誠一郎さんやったら今頃気づいたわ。役員二郎ね、夫婦以上恋人未満で、バッツ、増田俊樹さんって、見たことあんな。水か、内山由美さんだろうね。あとは、あ、ゲームアナウンス川村理恵さんって見たことある。まあ前か。はい、ということで、まあまあ A パートに関しては、まあ、ほぼほぼだから、まああの、バレンシュタインがまあ裏切るだろうな思ったけどね。
多分その攻略してすぐにアレイキャッツを倒しに来るんちゃうかなと思ったけど、ほんまにその通りでした。なんかその言動とか、なんかその偉そうな態度とかね、がなんかそれを物語ってたかなと。やけども、まあね、アコが成長を見せたなっていうところが良かったですね。これまでも何かしてもろくなことが起きひんから、ね、何もしないようにしてきたけれども、何もできなかったことが悔しいと思ったと。背中バーンって叩いてもらったね、ルシアン、秀樹がね、それはレベルアップだぜそれは、みたいな。まあ、そっからはもうメイド服手に入れたけれども、他のことは何もやってなかったということで、必殺できないことはできないと、なんだっけ、頼んで助けてもらおう作戦かなんか、そんなんね。最近なんか他のアニメでも見た気がするな。できないことはできないとちゃんと言いなさい、みたいな。何やったっけな、忘れた。まあまあ、でもその通りよね。見栄を張っても、得はない。やけど、まあまあ、今度は同盟として、猫耳親衛隊と。TMG って言ったっけ？卵かけご飯。違う違う違う。それ TKG や。と、まあ、同盟組んだというところで終わったけども、だから最終回は、バレンシュタインから、何だっけ、か、え？か、か、カンデルトリで、あれなんだっけ、名前忘れもだ。を、まあ、取り戻す。まあ、ついでにちょっとアコとね、秀樹もこう、付き合うというような最終回に期待したいなと思います。ついでにじゃねえや、そっちがメインよね。そっちがメインで、ついでになんか、取り返すっていう風になってくれたらいいなと。あと今回もご松陰京が名前呼びでもいいぞって自分で言うといて照れたとこが超可愛かったですね。はい、ということで、寝時の嫁は女の子じゃないと思った11話でした。よかったらチャンネル登録、高評価、またコメントなどよろしくお願いします。ここから1分で自己紹介します。はい、自分は世界で唯一の技の持ち主であり、この本の著者であり、大道芸人であり、そして子供向けのパフォーマーをやってます。普段やればできる諦めない伝えたくて、主に保育園、幼稚園、小学校、子供会などでパフォーマンスをしてますけども、現在コロナの影響で、約3年8ヶ月仕事が全くない状態、貯金と節約生活でなんとか生き延びてます。そんな自分の本業を知って応援をしていただきたいということで、説明文にある URL をクリックしていただいて、できればチャンネル登録をお願いします。はい、そして深田恭子さんと出たこの CM の URL も、載ってますんで、ぜひ見てみてください。アニメのリアクション、その他もろもろスタートして今日で1297日目ですね。長いことやってます。ただ、このチャンネルもっと長い、2009年4月25日、パフォーマーとして、マジシャンとしての、ね、チャンネルでスタートしております。ただ、コロナで仕事がなくなってアニメのリアクションをスタートしてから、残念ながら2021年の8月18日までの、推定2000本以上のリアクションの動画を自ら手で削除させられる、そんな地獄を、味わって、それを乗り越えてですね、もうリアクションやめたいと言いながら、苦しい状況ずっと続いてますけども、気合と根性でこの活動を続けてます。何卒応援のほどよろしくお願いします。以上、アニメリアクション職人ことマジラジオ芸人ハマーでした。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それでは失礼します。